動画の前だけかっこいい走り頼みます。ペダルも掘れ。はい、よかった。はい、よかった。さあ、そして、マスターズの上森の選手も、プロテクションを抜けて、今度はマスターズの決勝に入ってきました。さあ、このレースは、マスターズのデビューが、マスターズの、50、55、
90。3つのマスターズのカテゴリーの1本遅れでスタートをしていっています。さあ、マスターズの選手のね、ラリーテクニック。こういったところにもぜひ注目をしていきたいところですね。そして10時21分実況者でスタートしていったのがマスターズの3つのカテゴリー
はいな。
走りを続けてくれてる選手もいますよ。さあドローンセクションでいい感じで顔から突っ込んだんでしょうね。
さあそしてさあ、それを最初は先頭ナンバー90の玉井選手がナンバー94の野崎選手が2番手、そしてこれを追うのが同じくアンダー17ナンバー93の成田浩司選手。さあ1位トップを行く澤井選手、2位の野崎選手、そして3番手の成田選手。さあね、先ほどのカテ4のレースの中でも最終周回順位の変動がありましたので、まだまだ分かりません。どこに罠が潜んでいるか分からないのがこの飯山のコースです。さあ先頭を行く澤井選手は最後まで気を抜くことなく走ってもらいたい。舗装路に入ってふむふむ、澤井選手舗装路の踏み込みもいい勢いですね。さあ前を行く選手をパスして、さあどうだろう、どうやった変な服装だな。
さあ来ましたね、ナンバー90の沢井選手。その後ろですね、ナンバーセブンティーンの選手、石川選手。さあそしてその後ろはナンバー29、コーヒー選手の3選手ですね。さあ、爆発したポイントの選手、それからビッシュを、ナンバー46、向井選手、3選手ですね。負けた。あれさ、ありがとうございました。ありがとうございました。追いつけませんでした。参りました。やば、感じだと辛そうですよね。